どうだ、あたいの音楽にしびれただろう。でもお前一曲演奏しただけだよな。これって試験って言えるのか。さっきあたいが言った言語は曲の中に隠されてるんだ。あんたらには見えないが、あんたらの心の中に入り込んで考えを刺激する。異なる魂はこの言語に異なる反応を見せる。何を感じたかあたいに教えればあんたの魂が何色なのか判断できるぜ。うえ、そんなにすごいのかよ。優しい心、運命にもてあそばれ悪に染まった心、そして不幸に慣れてしまいとっくに閉ざされた心、この三種類は全て異なる色をしてるんだ。あたいを信じてくれ。さあ式台書、あたいの音楽から何を感じ取った？教えてくれるか？すまない、僕にはわからない。こんな曲調の音楽は聞いたことがない。その中に秘められた奥深さも理解できない。ただ僕の体が、魂が、いや、もし魂があるとするのなら、きっとこの旋律に動かされたのだろう。僕は君の描いた世界を見た。なんて言えばいいかわからないが、まるで何の目的もなく道をさまよい歩いているような感じで、辺りは霧に包まれていた。僕は傷を負っていて、頭に痛みを感じた。周囲の霧からはカサカサという音。僕は危険に陥ることを心配したが、他に手立てもなく、ただひたすら前へと進んだ。終点がどこなのか誰も教えてくれなかった。ただなぜか誰かが終点で待っててくれているような気がした。おー、一枚の紙切れなのにそんな多くのことを感じ取れるなんて、オイラが全然ダメダメに見えちゃうじゃないか。オイラなんてたくさんの人たちが一緒に魚を焼いてるところしか思い浮かばなかったぞ。焼き魚、実は僕もかすかにそのような場面を見たんだ。顔のぼんやりとした人と一緒に魚を焼いていた。その霧の果てにはかがり火があり、人々は火のそばに座っていた。捕らえたばかりの川魚を竹串で刺し、僕は一人の一般人として彼らと夕ご飯を一緒に食べたんだ。なんだか次の日になって太陽が昇れば、僕はこのかがり火を離れて歩き続けていくような気がした。終わらない旅路、戦ったりはしなかったのか。あたいの旋律を聞いても戦う場面が思い浮かばないなんて面白い。ん？戦いを思い浮かべるべきだったのか。いや、いいんだ。あんたはとてもいい答えを出した。以前何人かの友達にもこの曲を聴いてもらったことがあったが、正直あんたの答えは彼女たちとほぼ同じだ。豊かな構成と急変する天気があったのに、あんたは依然としてそのイメージを主張した。もしかしたらあんたの考え方はあたいの友達と近いのかもしれない。深淵の言った友達ってシャンリンと北斗か。そう、あいつらのことさ。志が同じなら進む道も同じって言うだろ。この答えであたいは式大将が信頼できるやつだって信じることにした。本当にいいのか。僕はただ適当に感想を言っただけだ。まさか君がそんなはっきりと僕を信じてくれるなんて。分かってねえな。あたいはな、音楽の中の言語を一番信用してるのさ。あんたが信頼できるやつだってそいつがあたいに言ってくれてる。そう考えてくれ。音楽は根拠のあるようなものじゃなく自由そのもの。式台書、あんたが何千もあるイメージからそれを選ぶことができたのは、あんたとあたいたちの間に縁があるからかもしれない。ありがとう、深淵さん。いいってことよ。あたいがあんたを信じると決めたのは自分自身の音楽性を信じてるからなんだ。音楽は友を呼ぶってな。
あたいのちょっとしたおごりだとでも思ってくれ。そうだな、これはあくまでもあたいの個人的な判断だし、旅人には旅人の基準がある。でもこの後はどうせ一緒に行動するんだ。あたいの顔に免じて式大将も連れて行ってくれよ。みんな、この恩は絶対に忘れない。記憶を取り戻せればみんなのために何かできるはずだ。まあまあ、別にあんたに手伝わせようと思ってるわけじゃないんだから、そう力むなって。今一番重要なのは状態を整えることだ。旅人、早速戦闘準備をして秘境の中の謎を解き明かしに行こうぜ。九条サラさんが戻ってくるまでに問題を解決できれば全てが丸く収まる。オイラたちみたいなレベルの冒険者ならどんな秘境だって朝飯前だぜ。おかしいな、この結録音容量、これといって特別なところなんてなさそうだぞ。確かにそうみたいだ。だがかすかに法力の回復を感じる。ふう、少し楽になった。ちょっと待て、あそこを見ろ、あれ人じゃないか。市庁内に人が？それは少しおかしい。一般人がこの秘境に入ることはないはず。お、誰かと思ったら君たちだったんだね。さっき足音が聞こえたから、どんな奴らがこんな危険な秘境に入ってきたのかと思ってたんだ。あ、お前だったのか。そうさ君の声を聞いてすぐ分かったよ。久しぶり、旅人。以前より度胸が増したようだね。講師、なんでお前がここに？もしかしてこの秘境はお前の仕業か？誰だ？講師？こんにちは。俺のことはタルタリアと呼んでくれ。俺は、オイラが言うぞ。こいつがここにいるってことは、これから悪いことが起こるってことだ。おいおい、こんな久しぶりに会ったっていうのにその言い方はないだろう。と、お前が一番わかってるはずだぞ。でも深淵は講師が起こしたリーユへのいざこざを知らないはずだよな。教えるか。なんか深淵の性格からして、もし知ったら今の状況がもっとややこしくなりそうだぞ。このお嬢さん、身なりは特殊だがリーユエ人のようだ。どうやら正直に話すかどうか決めなきゃいけないみたいだね。よし、こうしよう。実は、こいつはオイラたちがモンドで知り合った冒険者の友達なんだ。講師ってのはオイラたちがこいつにつけたあだ名だ。え？このタルタリアってやつ、いつも物事を台無しにしちゃうんだ。危ない状況だって分かっててもなりふり構わずやる。冒険者にとっては絶対にやっちゃいけないことなのにな。だからオイラたちはこいつを警戒してるんだ。ああ、そうだった。そうそう、俺は冒険者なんだ。この前旅人とパイモンにいろいろ迷惑をかけちゃってね、悪かったよ。モンド人だったのか。こんちは、あたいは深淵、リーウェ人で好きなものはロックだ。いやあ、よろしく。君もこの秘境を探検しに来たのか。ああ、あたいたちはこの秘境で魔物が暴れてる原因を探してるんだ。この式大将によれば、ここは結録音容量と呼ばれる秘境で、中にはいろんな陰陽術で創造された危険な魔物がたくさんいるらしい。危険な魔物を外に放つ秘境か。その正体は一体何なんだろうね。俺も偶然ここに入ったんだが、
ここの秘密にはとても興味がある。真実を探求することは冒険者の性分だからね。君たちに同行してもいいかな。もちろんお返しとして俺も手伝うよ。俺は喧嘩ならすごく強いんだ。旅人どう思う？おいおい、俺がいらないだなんて言わないよね。旅人、俺の実力は君も知っているはずだろ。ああ、ありがとう。指揮大将の記憶を取り戻す助っ人がまた一人増えたな。人手が増えれば力も増えるってもんだ。指揮大将、君たちのそばにいる小さな紙人形のことだよね。うん、実に愛嬌のある見た目だね。シンプルな姿、滑らかな顔立ち、俺の弟が好きそうだ。僕を褒めてるのか？そうだな、褒め言葉として受け取っていいと思うぞ。そうか、なら僕も新しい仲間に現状を説明しよう。君はここの漁師だって言ったけど、俺がここに入った時は君を見かけなかった。つまりその時すでに意識を失っていたのかな。そうだと思う。兄ちゃん、多分それはあんたの動きがすごく早かったか、ここに来た時間が早かったからじゃないか。そうだろう？兄ちゃん？いいね、その呼び方。とても親しみがある。そんな風に呼ばれると自分の妹のことを思い出すよ。さっき聞いた情報からして、指揮大将はきっとこの秘境の番人だろう。そのことはすぐ確認できるはずだ。指揮大将はこの秘境に入ってから法力がずっと回復していると言っていた。もしかしたら前に進めば進むほどより多くの力を吸収できるのかもしれない。指揮大将、何か思い出したことはあるか？それか何か違和感を覚えるようなこととか。式神の全ては不術に由来するという。力が強ければ強いほど記憶が戻る可能性も大きくなる。寮内に戻ってからなんとなくこの秘境の一部を制御できるような気がしてる。漁師の能力なのかもしれない。この部屋の魔物はもう俺が片付けておいたよ。奴らは倒されるとボロボロの紙札になるんだ。戦いは楽しかったけど、俺は前へ進む方法を見つけられなかった。指揮大将、君は漁師なんだよね。何か心当たりはないかい？試してみよう。カッツ！お、扉が開いたぜ！なんか背中がゾクゾクする。この中すごく不気味だ。おいら一番前は嫌だぞ。魔物の気配だね。戦闘の香りがするよ。ここの魔物はとても強い。前方で俺たちを待ち受けているのは過酷な戦いだろう。正直こういうのは大好物でね。君たちも戦いを楽しむことを学んだ方がいい。強敵だろうとなんだろうと、あたいが全部焼き尽くしてやるぜ。じゃあオイラたちを守ってくれ。特にオイラを。音が鳴り響いているのが聞こえる。ここはかつて、僕の領域だった。この秘境の中で僕ができることは決して扉や装置を開けることだけにとどまらない。僕は戦える。いや、戦い方を知っている。みんな、戦闘に関する記憶を思い出した。式札と陰陽術で君たちと一緒に戦わせてほしい。